皆様こんにちは。ペットリフォームのセラフ榎本です。今回は犬の運動量についてご紹介させていただきます。犬の運動量といっても体格や犬種によって異なってきます。犬の年齢や健康状態、気候や様々な条件で適切な運動量は変わっていきます。例えば散歩から帰ってきても家の中で走り回っていることやテンションがものすごく高いときは運動量が不足していると思いがちですが、逆に運動量が多すぎてハイテンションになっている状態です。犬にとっての運動は散歩だけではありません。運動は量より質に重点を置いて、どんな運動が愛犬に合っているのかを考えることで短時間でも多くの運動をさせることも可能です。今回は犬の運動量についてご紹介しました。ペットリフォームのご相談お見積もりはセラフ榎本にご用命いただきますよう何卒よろしくお願い申し上げます。